はい、今日はね、時刻の言い方ね、時刻。今何時ですか？何時何分です。あるいは、あなた何時に、起きますかってやつね。まず、聞き方なんだけども、今何時ですか？ What time？ 何時ってことね。Is it now？ って覚えておこうかな。What time is it now？What time is it now？ これはさ、要するに、こうだよね。例えば、答え方もあるだけどね。It is 今だったら8 o'clock、ね。これの、要するにここがわかんないわけよ、ね。だからこれが What time になって、ほで Is it ってなるわけでね。ね。What time is it now? It is 8 o'clock、ね。What time is it now? Is it, what time is it now? What time is it now by your watch?What time is it now in Mumbai? Mumbai か、ね。Mumbai では今何時ですか？ Mumbai じゃなくてインドでもいいんだけどもさ、ね。What time is it in Tokyo? 東京では何時ですか？とかね。そういうふうにも使うよね。ただね、こういう言い方もよく使うよ。Do you have the time?、ね、あなたは時間を持ってますか？っていうことは、今何時ですか？っていうことよ。ね、これとは違うよ、ただし。これはちょっと違うからね。イコールじゃないって書いておこうか。Do you have time?、ね、ちょっと、ほんのちょっとした違いだけどもね。The time って言ったら、これ、あなたは時間を持ってますかってことは、時間今わかるかってことよ、ね。つまり、今何時ですかと同じね。ところが、Do you have time? って言ったら、Do you have time to have a cup of coffee? ね、ちょっと一杯コーヒー飲む時間あるっていうことで、要するに時間があるかっていうことよ。ね、The time と time は違うからね。Do you have the time? What time is it now?、ね、あと答え方だよね。これいいよね。It is 8 o'clock.、ね、オクロックはさ、まあ、It is 8って答えてもいいんだけども、これでもわかるわけでしょ。What time is it now? って聞かれて、It is 8って言ったらまさか、ね、8人ですとかさ、8回目ですとか、そういう答えじゃないでしょ。ね、もちろんわかるんだけども、一応ね、念のためにオクロックっていうのは作れるわけよ。オクロックっていうのは、オブクロックの略で、時計のっていう意味よ。つまり、オブだからね。ね、時計の、オクロックか。オクロック。時計の、8、7ですっていう意味よ。ね。いいよね、これね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、ね、12。これだけ覚えとけばいいんだよね。数はね。12はちょっと見にくいかな。ちょっと待ってね。11、10か。ほで、あと数字は覚えるのは1から60までか。1から、あ、60は覚えなくてもいいか。1から59まで覚えればいいんだね。59まで、ね。数字のとこはね、今やんないから、自分で見ておいてね、数字ね。そのうちアップしますから、ね。It is 1 o'clock. It is 2 o'clock. It is 3 o'clock. It is 4 o'clock. It is 5 o'clock, it is 6 o'clock, it is 7 o'clock, it is 8 o'clock, it is 9 o'clock, it is 10 o'clock, it is 11 o'clock, it is 12 o'clock、ね、ただ、it is 1 o'clock って言っても、it is 1 o'clock、 いつの1時かわからない時あるから、そういう時は in the afternoon か。in the afternoon。午後のあれですと。午前だったら、It is 1 o'clock in the morning か、ね。こういうふうにつけるよね。ね。あとあれだよね。何時何分って言い方。どうしようかな。これはもうそのまま言えばいいんだよね。It is 1:30。今度は o'clock はつけないからね。1時半ですって意味よ。ね、1時半の前にちょっと言っとこうか。It is 1:10。これだったら1時10分でね。その次、半ですってのね。あ、半じゃないわ。15分か。
It is 1:15 って言ってもいいんだけども、こういうふうな言い方はわかるんだけども、こういうふうに言ってもいいわけよ。It is a quarter. It is a quarter. Quarter っていうのは4分の1ね。だから1時間の4分の1は15分でしょ。これで、past 1か、ね。こういうふうに言うこともできるよ。あるいはこれも、It is 1:30 っていうのも、It is、ね、half past 1っていうこともできます。まあ、まずね、両方とも覚えようとせずに、片方これ、この言い方は覚えてよ。ね、で、その次、It is 40分に行こう、45分に行こうか。It is 1:45 か。It is 1:45、ね。それが、他の言い方、quarter 使って、It is a quarter。quarter。で、2ってなるわけよ。つまりこの2っていうのはね、なんとかに行くまでにってこと、2時になるまでに15分あるってことよ。ということは1時45分でしょ、ね、であと It is 2、 あ、10行こうか。 It is 1:50、ね、あるいはこういうふうに言ってもいいよ。2時までに10分だとかね。 It is 10:02 か。あともだいたいそういう感じですわね。いい？これ、こんな感じね。ほんであとね、あ、そっか、それのね、練習問題がない、この辺にあるのね。どこだっけ、これか、これは結構いいんじゃないかなと思って。It's one o'clock. ね、こういうふうに言ってくれるし。 It's five past one. Five past one. ね、five past one. つまりは1時を10分過ぎてると。ね、こういうふうにできるから、10 to 3 だから3時になる前に10分、3時10分前、つまり2時50分ってこと ね。ちょっと自分でやってごらん、ね、ちょっと待ってね。でその次これか。あとね、何時に何とかしますかっていう場合、 What time、ね、Do you、 あ、ちょっと待って、だから What time、 何時に何とかしますかっていうのは What time do you、例えば get up、ね、every morning とか ね。どこでやるかっていうと I get up at、時刻っていうのは、ね、at っていうか、つまり例えば7時に起きますだったらさ、 at 7、ね、7時っていうのはさ、時間的に長くないでしょ。7時っていうのは本当に7時1分は7時じゃないんだよ、ね、7時1分前も7時じゃないんだよ。7時1分っていうのは本当に一瞬でしょ、ね、1秒もないわけだよ。7時1秒っていうのは、ね、7時じゃないんだからね。短い時にはあっとつけるわけよ、ね、I get up at 7、ね、そんな風に言う。別に他に何でもいいよ。What time do you go to bed? I go to bed at 11 o'clock、ね、so 11:30、ね、そんなふうにでもいいよ。 What time do you leave home?、ね、家を何時に出ますかっていう感じ、ね、ちょっとこの辺の言い方はね、まあ難しいけど、まあできれば覚えておいてもいいかな、ね、はい、ということで終わりましょうか。ちょっと途中変になっちゃったけど。